ベジータのやつ余計な真似を。あの二人は師弟関係ですからね。そうじゃな。宇宙を超えた師弟関係というのも今回に限っては複雑じゃのう。ベジータのやつマジ最高じゃん。またもビルス様の宇宙の戦士に救われましたね、シャンパ様。借りは必ず返すぜ。俺はそういう熱いやつだし。くそ、邪魔しやがって。助けていただきありがとうございました。勘違いするな。師匠、助けたつもりなどない。弱いサイヤ人を見るのが耐えられなかっただけだ。申し訳ありません。俺との約束を守らずに負けるつもりじゃないだろうな。約束？この俺を惑星サダラに連れて行くんじゃなかったのか。惑星サダラの王様もあなたのように誇り高く強いお方なんです。そうか。いつか会わせてくれ。どちらかは消えてしまいます。ですから約束を守ることは永遠にできません。俺が優勝してスーパードラゴンボールで貴様たちを生き返らせてやる。僕たちを？これで約束は果たせる。師匠、万が一僕が優勝したら必ず師匠たちを生き返らせてみせます。調子に乗るな。勝つのは俺様だ。はい、そうですね。あの二人は敵なの？味方なの？ねえ、どっち？どうやら師匠と弟子の関係のようですね。師匠、弟子。サイヤ人として悔いのない戦いをしろ。はい、師匠。